改造車の買取実績ナンバーワン、欧州車の買取はボンドカーズまで。ボンドチャンネルをご覧いただきありがとうございます。本日はボンドカーズアリーナより車両紹介の動画をお届けいたします。今回もよろしくお願いします。よろしくお願いします。今回ご紹介させていただくお車がポルシェ911カレラ、こちらをご紹介させていただきます。小島さん、すごいタイミングなの知ってます？なんで？今日この車を紹介する、はいはい、知ってますか？知りません、はい、今日9月11日911の911で、はい、あ、そういうことね、はいはい、それでこの車なのかなと思ったんですけど、はい、いや違います、たまたまなんですか、はいはい、今日は911は、ボンドカーズで2人誕生日してるんですよ。あ、そうなんですか、はい、それも完全に、はい、ちょっと内輪の話になる、内輪の話ちょっとそれ後で教えてください全然ないです、はい、で今回こちらご紹介させていただくんですけども、はい、もう911何台かやらせていただいてるんで、はいはい、まあ、今回はちょっと仕様というかオプションチェックみたいな感じで、うん、まあ、そうですね、はい、あとは今回そのなんかご紹介したいさせていただきたかったのは、今まで結構その GTS だったり、まあ、ターボだったり S だったり、もう結構グレードが大きいグレード紹介させていただいて、いわゆるこう役付きのモデル、そうそうですね、はい、でも今回はその911の、まあ、エントリーグレードをあえてちょっと紹介させていただいて、まあ、どのぐらいいいのか、素の良さをちょっと今回伝えられればなと思いまして、はい、今回ちょっとタイミング下取りで入ってきたので、あ、そうなんですね、はい、ぜひちょっとご紹介させていただければなと思います。でまず外観からいくと、はい、ボディカラーがこの真っ白白で、白ですね、はい、はい、そして、まあ、特に大きなところはないんですかね、はい、ライトはでもこれですね、そうですね、オプションのライトになってます、まあ、3段階あるうちの真ん中の、はい、真ん中のですね、はい、ライトがついてる、はい、はい、一番上になると確かプロジェクターが2段になるんですね、はい、そうですね、はい、はい、そんなライトがついてる。そして横に回っていくと、はい、ホイールかっこいいですね。そうですね、これはカラーレース のこれもオプションのホイールになります、ね、なるほど、サイズが20インチです、ね、20インチですね、なるほど。で一応ブラックペイントという形になってます。であとこの聞いたらセンターキャップも、そうです、カラードのセンターキャップに、なるほど、オプションになりますね。なんか結構ポルシェって標準のホイールがちょっと やぼったいというか、はいはい、けどオプションになると全然かっこいいですね、かわいいですね、はい、そして車高だったりとかデズラだったりとかもう全然この辺はフルノーマル、フルノーマルです、はい、今回はフルノーマルです、はい、全部フルノーマルです。本当に素の良さを体感できる、本当に素の良さ、はい、はい、そんな車になってる、ね、素材の良さをですね、なるほど、はい、感じていただければ。そしてミラーなんかは標準のミラーなんですけれども、ね、はい、これ格納が電動格納、はい、オプションのついてます、ね、なるほど、はい、これ結構重要ですよね、電動格納やっぱり重要視される方多いですね、はい、やっぱり反対側回ってってこう畳むのめんどくさいですもんね、うん、ですね、はい、でも結構例えば GT3 とかなんかついてないのが多いので、まあ、別にいらないって方も結構、まあ、半々ぐらいだと思いますね、ポルシェに関しては。ただ駐車場によってはやっぱりこう必ず畳みたいとかっていうのがある、いらっしゃいますからね、はい、やっぱり手で畳むよりかは電動ついててありがたい、そんなオプションもついてます、はい、で、まあ、外装はもう、はい、ちょっと残念っぽいと言っていいですか。なんですか、このストーンガードが黄ばんでるっていう、これこうなっちゃうんですよね、なっちゃいます、ここのね、あれね、特に白だと目立ちますよね、はい、目立ちますね。これなんでこれずっとこれなんですかね。今こう車外でもっと透明度の高いやつとか、黄ばまないやつあるじゃないですか。純正の方が黄ばみやすいかもしれないです、ですよね、はい、車外もっと透明度高くて黄ばまないやつある、ね、はい、そこはじゃあちょっと張り替えて、張り替えていただきたい、ぜひ、はい、そこはちょっとね、ちょっとなんか車のコンディションがいいんで逆になんかちょっとこう目立っちゃうというか、はい、まあ、ただこれ貼ってあることでしっかりこう傷は防止されてます、はい、そして今回車のコンディション本当にいいですよね、すごい綺麗ですよ、距離何キロでしょう、1万キロ、1万4000キロですね、ですね、はい、なんかに思えないぐらいもうピカピカな、はいはい、状態です。そして後ろも同様に、はい、20インチのオプションのホイールが装着されてございます、はい、そして後ろに回っていくと後期かっこいいですよね。そうですね、このテールの ここが僕好きなんです。これはもうだってベーシックな、なるほど、彼らのラインになります、はい、で彼らとかもないですね、ないです、はい、ポルシェだけのシンプルな後ろ回りで、でこの色合いの感じだとちょっとここら辺ね、黒のエンブレムに変えても面白いかもしれない、はい、面白いというか、まあ、ちょっとアクセントオプションでありますよね、うん、ありますからね。そして今回なんとマフラーがスポーツエキゾーストがついてるって、はい、スポーツエキゾーストのオプションついてますね、いい音が、はいはい、聞こえてきちゃいますね、聞こえてきちゃいます、なるほど、はい、こんな外観でしょうか、はい、はい、これはさらっとね、はい、そうですね、外観に関しては、はい、じゃあ早速中に続けて、内ですね、はい、で今回なんと右ハンドル、はい、右ハンドルです、はい、どうなんですかこれって、右ハンドルのやっぱ方が人気なんですか。いや、そんなことないですよ、どっちもですね、ただ使いやすさ的には圧倒的に右ハンドル、逆に
昔は一昔って言い方です。前は左じゃなきゃダメだって方がいらっしゃったんですけど、今は右じゃなきゃダメだって方が多いです。まあ、左でもいいんだけど右でもいい。だから右は右じゃなきゃダメだ。例えばあの奥様乗られたいとか、ご家族乗られたいとか、はい、っていうのでやっぱりどうしても右じゃないとダメだっていう方が多いですね。はい、まあ、昔ほどなんかこう左側設計とかっていうわけでもないですから、左ハンドル乗れる方って右ハンドルも乗れるじゃないですか。まあ、確かにそうです。右ハンドルだけの方っていうのはどっちかというと左ハンドル乗るのはちょっとやっぱり抵抗があったりする場合もあるので、だからまあ重要視的には右ハンドルの方がもしかしたら多いかもしれないです。そして今回このおしゃれなインテリア、はいはい、まあ、今回カメラマンがいつものポルシェ大好きポルシェオーナーカメラマンなんで、はいはい、ちょっと言われてあなるほどと思ったんですけど、はい、このレザーパッケージが入ってなくても、はいはい、こうちょっとこう高級感のある、はいはい、インテリア、インテリアですね。ちょ、真っ黒黒のインテリアだとちょっとどうしても この辺がちょっと寂しく感じたりとか、うんうん、ダッシュボードがちょっと寂しく感じたりとかするじゃないですか、はいはい、でもこのベージュのインテリアだとあんまりそれがないっていう、はい、ないですね。確かに言われてあなるほどと思って、でシートは一応オプションのスポーツプラスのオプションになりますね。ちょうどよここのなんつうヘリが、はい、出てるのがちょっとスポーティーな感じ、はいはい、スポーツプラスちょっとホールド性の高いシートになったわけですね、はい、なるほど。ちょっとじゃあ乗ってみたいと思います。はい、はい、もうありがたいことに何度も乗せていただいてるんで、はい、こう新鮮さこそ、はいはい、なくなっちゃいましたけど、はいはい、でもそのこの内装とハンドル その色の、はい、なんかこう、うん、ここが黒いんでちょっとツートンっぽく、はい、なってますよね。そして後期のハンドルこれかっこいいですよね、はい、ここと、はい、パドルとこの穴と、はいはい、そしてエントリー&ドライブがついてるんで、はい、あれついてないです。あないんですね。ないです、はい、騙されました、はいはい、オプションからすると、はい、あの一応彼らなんですけど、はい、あのポイントを押さえたまずスポーツクロンですね、はい、でスポーツエキゾースト、はい、スポーキであとはあの電動ミラーのあそこの、はい、まあ、さっきも言いましたけど、ここですよね、はいはい、その3点って結構やっぱり押さえておくべきオプションなのでそれは入っております。あとシートヒーター、あシートヒーターもついてるんですね、はいはい、なるほど。だからその4点というのはもう押さえておいた方がいい装備なので、はい、欲しいオプションがついてると、はい、今回の車は、はい、なのでまあその、ね、クルーズコントロールはまああれですけどね、後から後付けはポルシェできると思うんで。あそうなんですね、はい、なるほど。じゃあ欲しい装備はしっかりついてると、はいはい、そしてメーターはしっかりこの5連のメーターになってる。そしてダッシュボードやっぱり運転席からの視界もやっぱり高級感ありますね、はいはい、色が違うだけでやっぱ全然違いますよね。そうですね、はい、で意外にこう明るめのダッシュボードにすると、はい、こうフロントガラスの反射気になるかなと思いきや、さすが純正全く気にならない、はいはい、よくできてます。そしてこのピラーとか天井も全部同色なんですね。同色ですね。バイザーとかアルカンターラですかね、はい、なんかルーフの高級感が黒の時よりさらにある気がします、はい、ベースといってもね、はい、あの新車ワークで1000万オーバーですからね。確かに、はい、もうスタート地点がだいぶ高いです。高いですから、はいはい、そして後ろも同様にベージュのインテリアで、はいはい、後ろは今日は座らなくていいですね。大丈夫です、はいはい、こんな感じでございます、はいはい、一応今回あのオプションで、はい、ドライブレコーダーフロントとあとリアもついてます。あ後ろもついてるんですね。後ろもついてます。なるほど、はい、最近煽られ運転、はい、まあね、煽り運転、はいはい、ありますか。ありますか、はい、安心でございます、はい、そしてシフトなんかもおしゃれですね。ちょっとこのツートンになるといい感じです。今回やっぱりぜひ試乗行ってみたいので、はい、やっぱり乗ってなんぼの乗って体感してもらいたいです、はい、今回は今回もですかね。なるほど。今回特にで今回いつもちょっと街乗りプーンって感じですけど、はい、なんと高速乗っちゃっていいんですか。乗っちゃいますか、はい、ちょっと高速を乗ってみたいと思います。はい、はい、それじゃあ今回ちょっとマフラーの音だけ聞いてみたいと思います。お願いします。ドレスアップ車両の買い取りもお任せください。欧州車の買い取りはボンドカーズ。
と、それでは前後はあれなんですよね。そう、前後はあの、はい、手動になりますけど、手動ですよね。他のところの角度は、はい、ハイトアジャストとこのリクライニングが、はい、でハンドルも当然、はい、土好みのポジションで、はい、ここで OK です、はい、行きましょう、行きましょう。ポルシェ911彼ら、はい、試乗します。後期は僕初ですね。初、はい、え、初、いや動画で撮ってるじゃないですか。彼ら後期、彼らは、あ、そうだ、はい、GTS は乗らせてもらいましたけど、はい、GTS は前期後期ね、旅行、はい、乗りました。今回は初の高速走行というの、はい、そうですね、はい、大丈夫かな、うん、ね、まあ、さっきも言いましたけど、いつもはやっぱりそのハイグレードのモデルなんで、はい、まあ、ちょっと乗っていただいてもう良さはすぐ分かると思うんですけど、はい、今回まあ乗ってもすぐ分かるんですけど、あえて高速を乗ってもらって、回さないですからね基本的に。そうですね、街並みだと本来のピュアスポーツを感じてもらえれば、ね、いや楽しみだな、うん、どうなんですか、後期ってこう全部ターボじゃないですか、はいはい、それってどうなんですか、どう、いやカメラマン的にはいやいやいや前期の NA ですよって、カメラマン NA 派なんですよ。あ、はい、いやそれは両方じゃないですか。そうなんですかね、うん、やっぱり NA 好きな人もいれば、はい、ターボ好きな人もいるし、はい、僕は純粋にあのそんな車マニアではない方なので、はい、いいものはいいというか、なるほど、好きな、正常進化ではありますよね、うん、好きなものは好きみたいな、はいはい、確かに。で GTS 乗った時思ったんですけど、うん、なんかターボっぽくないんですよね、うん、ちゃんとなんかフラットなこの出力というか、うん、でもやっぱりこれだけ開発してやってるわけじゃないですか、はい、だからやっぱりそのね、昔みたいになんかもうなんかあからさまなちょっとこうターボっていう感じじゃないと思うんですよね、はいはい、もう全然扱いやすい、はいはいはい、今回そので納車して、僕もこれ東京店で納車してもらさせてもらった方の、あ、そうなんですか、下取り で、はい、でまあ、東京店から乗らせてもらったんですよ、はい、首都高を、はい、今回はこ乗ってきてやっぱりその改めて彼らいい車だなっていう、うん、いい車っていうの実感して、これちょっと土パフォーマンスにも対応してもらいたいなとなるほど思ってて、ちょっと今回あれ高速はでも乗ったかな、そんなにでも乗ってたとしてもそんなに乗ってないんで、うん、距離とか時間とか、特にそのスノー彼ら後期初めてなんて、うんうん、だ本当にやっぱりそのまあいいです、もう100分はとりあえず乗ってみろと、黙って乗ってみろと、とりあえず今回今設定は全部ノーマルです、コンフォート、なるほど、ままで、はい、とりあえずまずコンフォート、コンフォートで、はい、あんまりでもブワーって回すっていう街乗りでまずないじゃないですか、うん、でいや、カメラマンの前期のやつも乗ったんですけど、うんうん、いや全然その借り物だから回さないんで、うんうん、で回すっていうよりもね、はい、あのまあ、エンジンの吹きもそうなんだけど、はい、足回り、はい、そのをやっぱりちょっと体感っていうか、なるほど、気にして乗ってもらえればな、やっぱり車は感じる乗り物ですから、ね、感じてもらって、はい、ちなみにアリーナ店からはすぐ 高速に乗れるというアクセスがいいというところもちょっと、ね、はい、都内もね、新宿なんか30分ぐらいで行けちゃうので、はいはいはい、午後乗ればすぐですもんね、はい、すぐなんで、ぜひ都内の方もちょっと宣伝させてもらって、多いですけどね、都内の方来られるのは、わー、もうめっちゃ楽しいっす、ね、なんすかね、この普通に走るだけ楽しい乗り物、うん、これ前のカメラってないんでね、ないです、撮ってもいいね、はい、ちょうどこのね、音いいな、やっぱりちょっと踏んでいいですか、踏んでみて、うわー最高です。でここから、はい、か曲がるカーブのところ、あ、なので今今回乗るとそこが一番カーブが多い、大きいカーブじゃないか、ぐるっと回りますからね、世のところで、ちょっと、はい、ノーマルにする、スポーツ、いや、お任せします、ちょっと一回、はい、今スポーツに、スポーツ、はい、ここでそこで回してもらえれば、あ、これさ、そうそう、これだ、うん、でスポーツ、クロノと羽と、うわー
もう最高ですで、ここのやっぱり曲がる、はい、ところをすごい体感をしてもらえると、これちょっと段差がこうやってあるんですけど、いや全然全然です。うわー、曲がっただけで楽しい。いやもう前回も多分僕同じこと言ってますけど、なんすかね、運転上手くなった気がしますよね。本当にピタッとくっついてるんですよね、はい、入りついてる感じが、もうどこまででも行けちゃいそうな、ぐわっと、これやっぱりいいな。これを彼らで楽しめるんですよ、ポルシェって。すごいっすね。すごくないですか。そう考えたらすごいっすね、うん、やっぱりなんか他のメーカーの車で言ったら、なんかその例えば3シリーズで言ったら、はいはい、走り楽しむんだったら M でしょうみたいな、はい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 、もういつもミニの例え話で恐縮ですけど、はい、ミニだったらいやいやクーパー S からでしょうみたいな空気あるじゃないですか、はいはい、ポルシェの場合もう全然彼らで、そう、ね、これだけの走りが楽しめるってすごいっすね、はい、すごいっすね、そう言われると、はい、街の上でも普通にまっすぐ走るだけでも楽しいですけど、高速でこの速い、そしてパワーもね、やっぱ彼らだからっていうわけでもなく、ああ全然十分以上ですよ。十分以上ですね。ああでスポーツエキゾーストついてるんで、ああこれもう普通の車じゃ体感できないじゃないですか。これ後ろからエンジン音がして、うん、はい、そしてこのエンジン音とこの排気の音が混ざったこのポルシェ独特の音ですね。めっちゃいいわ。これどうにかして買う方法ないですかね。え？でも買いたいっす、これは。でも今結局なんていうんですか、彼らだ、はい、素の彼らだって、はい、前期もそうですけど、はい、値段そんなに落ちてないんですよ。いやいや、でもこれは分かりますよ、落ちないっすよこれ。みんな欲しいっすもんだと、これ、だから別に今ちょっと高めで頑張ったとして買えたとしても、はい、あ損しないっていう、損というか、はい、例えばじゃあ500万です、いや1000万です、はい、で500万の大体まあ下取り、はい、買い取りがあるとしたら、はい、500万の車なんですよ。なるほど。500万でこれ乗れるとしたらどうですか。いやいいっすね。いや頑張っちゃおうかなと思っちゃいます。500万で1000万の、確かに、まあ、しっかり残りますからね、うん、残る可能性が高いですからね。高い高いです。だって今そんなに距離走ってなくたって500万切ってる彼だってそうそうないですよ。ないですよね。ないですよ。もういいな本当に。そして今回の車本当にコンディションがいい、びっくりしました、まあ、距離も1万2000キロ1万4000キロか、まあ、そんなに走ってないですけど、はい、で右ハンドルだからって、はい、例えばその足元ってどうですか。いや全然全然いいですよ。いいですよね、はい、やっぱりそういったところも全然。フットレストも僕毎回フットレストのことをアーダーコーダー言って恐縮ですけど、はいはい、フットレストも全然。そしてめっちゃ運転しやすい本当に。いやでもこれなら疲れないですね本当に。疲れない、うん、ぶっ飛ばしてってもちょっと車線ことかしていいですか。うわー、ちょっと海行きますか。え、海行きますか。海行くいやこれはちょっと本当に純粋に運転楽しめますね、うん、こうロングドライブでもいいし、もうちょっと首都高みたいなこう、はい、カーブの多いとこでもいいし、ちょっと峠ワインディングでも、はい、やっぱねポルシェってやっぱ憧れじゃないですか、はい、ちょっと僕ポルシェのやつ冷めてたんですけど。本当っすか。これ乗った時にやっぱポルシェいいなって、また再度。いやいいっすよ、うん、車屋みんな欲しがるじゃないですか、車好き。何度も言うけど彼らでこれですよ。すごいっすね。すごいですよ。何回も言いますけどすごいっすね、うんうん、もう今回それ越しなんで。いや、うん、やばい。だってもうこの5号の80キロ制限でこの張り付いた感じ、はいはい、もう普通の車の挙動じゃないんですよね。だから運転うまくなった気がするんですかね。それもあるかもしれないですね。なんかめっちゃ安定してますもんね、はい、と思いきやこのアクセル踏んだこの蹴っ飛ばされるようなこのグルッていうこの、これはいいっすよ。思わずニヤニヤしちゃいますもん。
はい、そう来ると思いました、はい、僕は、はい、もう大体いい車売ってくんねえんだよな。パドルも最高です。ちょっとスポーツプラスにしていいですか、伊藤さん。本当にでもいろいろ走りたいっす。そうですね、はあ、山行ってみたりとか、うん、山とかいいっすね、箱根とか。そうっすね、いいっすね。もうでも本当にでもベースグレードが、はい、ベースグレードベースモデルか、はい、はあ、でこれなんすから、はい、役付きってもっとすごいっすねやっぱり、うん、でも逆 にそこも好みがあるんじゃないです か、そこまでやっぱりっていうのもあるのかもしれないですし、はいはい、S でいいよって方もいらっしゃいますし、はい、今はもちろんね GTS じゃなきゃダメだよって方もいらっしゃいますし、いやでもこのモデルの多さと、はい、グレードの多さと、はい、このオプションの細かさで、はい、結構こう、そうですね。あと今ね4駆もね、うん、4駆じゃなきゃって方もいらっしゃいますし、いろいろ言われるところはあるんですけど、はい、やっぱりこうベストなものをこう探せる、はい、作れる、はい、いいっすよね。いいですよ。正直、まあ、買えもしないのに、いや買うなら S 以上だなとかって思ってたんですけど、うん、全然彼らでいいです。いや、いいと思いますよ。まあ、もちろんあわよくば S とか GTS もいいですけど、これはでも中古市場で値段下がらない、人気が衰えない理由分かりますよ、乗れば。こんな車ないっすよ。だってぽい車がないじゃないですか。そうね、いやこれとこれ迷ってんだよなみたいな、結構いろんな車あるっすけど、これはだって他にないっすもん、うん、まあね、いや別に悪く言うつもりはないですけど、はい、例えばマカンだったりね、はいはい、そういうのはそのポルシェだけど、はい、まあ競合っていうのがあったりするじゃないですか、はいはい、まあここの911って競合ないっすねこれ、うん、まあ、同じぐらいこう楽しい車っていうのはあるかもしれないですけど、あれもちろんねあるかもしれないけど、この乗った感じは他の車じゃちょっと変わりがない。うわぁ。見てください、この青空と、このポルシェのサウンドと。ね、最高だよね。最高。これいいなぁ。いやぁ、いい車です。再確認しました。そして今回装備も充実してるし、はい、ね、ポイントを抑えた装備ということで、まあこの9月じゃ全くいらないですけど、シートヒーター、はい、まあ、冬になったら活躍してくれることでしょう、はい、いやでも本当に安定感すげえんだよな。私が伝えたかったことを感じていただきました。分かりました。ああ、これはちょっと本当に乗らないとダメです、うん、ああターボだからって別にそんな関係ないし、いやもう全然全然全然、うん、NA ターボって別にいい好みありますけど、はあ、別にいいですよね。いいですね。いいですよね。いや結構そのターボってやっぱりその、うん、なんですか、その出力の出方と、うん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 、あと音が結構みんな、うんうんうん、やっぱりタービンにこう排気がぶつかるんで、うんうん、音がちょっとこもったような、うんうん、NA の方がいい音するよねってみんな言いますけど、なんか中で撮った時聞いた時も、うん、なんか全然あれターボでしたっけみたいな、うん、抜けてる感じしますよね。しますよね、うん、またこの加速感とかも、うん、はあ、全然このピーキーな感じがしない、すごくフラットに出力が出てますね、うん、下から上までよく作ったんな、うん、だからもう他のターボとか NA がこう混在してるモデルって結構キャラ違うじゃないですか、うん、もう明らかに、うん、だからそんな感じしないですよね、だから本当に、このままちょっとね、これ本当に乗りやすいし、ちょっとあの軽井沢までお茶しに行くって感じだね。もうこれだったら本当に楽しく軽井沢行けますよ、うん、いいな、いや最高な試乗でした。もうちょっと乗りてえな今
買い上げ、お買い上げしたいっす。ちょっと相談していいっすか。一応多分一通りあの問い合わせが来るんで。だってもう来てたじゃないですか。そうですね。それが終わってから、はいはい、昨日出してもう問い合わせが来るっていう、はいはい、最近多いですね、うん、あの M6 も出して、 M6 も出して、マセもね、はい、あ、そうっすね、うん、あ、マセもね、見てもらって。あ、本当っすか。そう、あそこのエンブレム赤くするって言ってたじゃないですか、はい、赤くしてって言われました。はい、はい、まあ、そういう相談も、はいはい、していただければ。アイドリングの音も迫力ありますね。いやいや、いいっすよ、もうこれは本当に乗って楽しい車、はい、欲しいな。もうめちゃめちゃコンディションいいし、これともう一台ね、家族の車とかあったら最高最高ですね。最高だよね。最高です。これと SUV なんて言ったら、はい、そんな男になりたい。じゃあチャンネル登録100万人いったら。そうですね、はい、100万人いったら買おう。いや、ていうかポルシェ思ったんですけど、うん、この運転しやすい、うん、ミラーもそうだし、このウィンドウのこの傾斜も、うん、本当になんかちょっとスーパーカーとかってちょっとその何ですか、使いづらさとか、もうランボなんかまさにいい例じゃないですか。後ろ全く見えません、横新線も悪いです、フロントガスも、でもこう運転もちょっとこう、まあ、それが良かったりするんですけど、ポルシェってなんかどこまで行ってもやっぱり走ることをなんか主軸に置いてるから、運転しやすいし、このいろいろ操作もしやすいし、僕みたいな運転下手っぴでも上手くなった気がしちゃうんですよ本当に。あーみたいなあんまないっす。危ねえってね。ないっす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 。いや、こんないい車ねえっすよ本当に。そりゃみんな欲しがるっすよ。はい、というわけで今回はボンドカーズアリーナよりポルシェ911カレラをご紹介させていただきました。車両の詳細は動画の説明欄よりご確認ください。最後までご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。全国出張買取いたします。欧州車の買取はボンドカーズまで。